はようございます。グッドタイムライダーです。乾杯。おお、本日は2020年の8月24日、天気はご覧のように曇りですが、目的地の天気は晴れとなっております。今日はですね、北海道に移住しまして初めてのキャンプツーリングでございます。いやー楽しみですね。私の動画はいつもキャンプ場を当日の朝決めたりとかして、いきなりキャンプをするといったそういったスタイルで今までやっておりました。ちょっと前までは東京に住んでおりまして、北海道に移住してきて、そのスタイルというのは基本的に崩さずにやっていきたいかなとは思っております。なので今日も初めて行くキャンプ場ですね、今朝そこのキャンプ場を行くことに決めまして、今向かっているところでございます。ですのでね、いろいろいきなりやってみたりすることが多いので、その時々のトラブルとか問題っていうのがあったりするんですけども、そちらを楽しくキャンプをしてお伝えしていくといったそんな感じの動画でございます。今日もどんなキャンプ場なんでしょうか。いやー海沿いいいですね。海沿いで今日ちょっと行くキャンプ場がですね、風が割と強いようなそんなキャンプ場らしいんですよね。今のところ、まあ、海沿いで、まあ、多少風は吹いてるんですけども、その辺どうなんでしょうかね。天気の方も今現在こちら曇っておりますけれども、キャンプ地目的地予報晴れになっておりますので、そちらも今日は晴れキャンプ楽しみですね。海沿いのルートをそれまして、今山あいのルート、こういったルートもまたいいですね。のどかで、うわ割とビューてな感じでですね、北海道に移住しまして初めてのキャンプツーリングということで、この新たな北海道生活の幕開け記念キャンプツーリングと題してやっていきたいと思っておりますということで今回のキャンプツーリングはグッドタイムライダーの幕開けということで始まりました、グッドタイムライダーの北海道生活、初めてのキャンプツーリング幕開けでございます。お、トンネルじゃん、幕開けトンネル、ヘイトンネル、トンネル、お、あっちの方、あっちの方ですね。ちょっと風車が見えますね。カメラじゃちょっと見えないかもしれないんですけども、多分あの風車の、先あたり、風車のあたりがキャンプ地だと思います。はい、大体あとまあ10キロちょいなんですね。いやー晴れてきたよ、やったー、うわーおー眩しい、うわー、あとちょいですね。あでですね、今日のキャンプ地なんですけれども、おお割といい、いい景色あーいい景色だ、おー、うー、うー、いいね、最高だ、おすげえ。あそうそう、今日のキャンプ地が硫黄山キャンプ場というところでございます。まあもうちょいですね、あともう数キロというところです。ではどんなキャンプ場なんでしょうか。すごい眺めだ、おおすごいな、これすごい色、おおかなり見えるな。
おー、おいいね、おすげえ、すげえ、おー、ここキャンプ、あ、キャンプやってる人いるもんね、キャンプできるじゃん、ここで。おー、いいね、いいね。おー、こんな風車が近いところでキャンプできちゃうってね、すごいですよね。やばいな、ここ。ということでキャンプ地に落ち着くことができました。今夕方5時20分ぐらいなんですけれども、この後例によってお久しぶりのご無沙汰ライブ配信を6時から始めます。でその時のいつものキャンプ飯ですね、ライブ配信時にいつもキャンプ飯を作ってるんですけれども、そちらの下準備をしておきます。まな板を忘れてしまいました。なのでちょっと、あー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 あああここちょっと引いちゃいましょう。こうやってやれば大丈夫でしょう。で風がこう強いんですよね。今風下の方にテントの背を風上に向けて、こんな感じで向こうから風が来るので、ワンポールテントなんですけども、フライシートの扉なんていうのこれ、風よけ代わりにこんな感じでポールを立てて、極力風が入らないようにスペース作っております。今日は食材を家から持ってきたんですよね。今日作る調理はチリコンカンということで、今こちらにニンニクと玉ねぎのみじん切りしたやつを入れております。セロリもみじん切りします。みじん切りしました。これを後でオリーブオイルで炒めて、ひき肉を入れて、でそこにトマト、水とコンソメとブラックペッパー、チリパウダー、最後の方にパセリ入れて仕上がりかな。そんな手順でいきたいと思います。ではこの続きはライブ配信にてといった感じかな。おはようございます。こんな感じで風車がある風の丘というか山に今おります。キャンプ場が一応ここのスペースにはなってるんですけれども、これ以外でもキャンプしていい場所があるんですよね。ここで今やってる方いらっしゃらないんですけども、で今ちょうど見てください、ちょうど日が落ちる絶好のロケーションお見せできると思いますので、今そちらに移動します。景色がこんな感じの、かなりいい感じのビュー、かなりビューなんですよ。ただ風がちょっと強いです。こっちもかなりビューなんですよ。夕日を見ながらお疲れ様させていただきます。お酒飲まれる方一緒に乾杯お願いします。よいしょ。おお。ではいただきます。お疲れ様です。乾杯。
オリーブオイルでちょっと炒めますね。セロリ入れちゃいます。豚ひき入れちゃいます。これもあの家から持ってきたトマトですね。いただいたトマトです。よいしょ。ちょっとざっくりいっちゃいますね。よいしょ。あ、やば、落ちた。いける。水入れます。ミックスビーンズと、ミックスビーンズ、黒い豆が入ってますね。これも入れます。こんなもんでいいでしょ。コンソメ、ブラックペッパー、これが肝心です。チリパウダー大さじ2杯ぐらい。バジルもちょっと入れちゃいます。もいで、今日もいで持ってきたんで。よいしょ。スープの味見をしますね。うん、なんか欲しい。スープでは、いただきます。いや、美味しいですね。あ、美味しいな、豆。あ、美味しいな、これ。今、ライブ配信を終えまして、残っていたミックスビーンズ、残っていたやつを入れて、あとトマトも残りの1個を入れて、めちゃくちゃうまいですよ、これ。なんか、どんどん、いくらでも食べられそうな、なんかそんな感じですね。しかも、栄養たっぷりな感じじゃないですか、これ。また新たに継ぎ足して煮込んでます。おー。割と、日もすっかり暮れまして。チリコンカンつまんで飲んで、今日は寝たいと思います。おやすみなさい。今ですね、深夜2時12分、風がですね、やっぱり強くてですね、あ、今ちょっと収まったかな。音ですね、風の音。テントの底面が風で、風圧で隙間風が入って浮き上がってくるような感じ。一瞬寝たりはできたんですけれども、なかなか眠れないですね。音聞こえますでしょうかね。バタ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 とテントの音が常に鳴ってる状態で、隙間風がビュンビュン入ってきてみたいな感じですかね。なので、あと2時間ぐらいしたら多分日の出というか、明るくなってきたら、ちょっと薄暗くなってきたら撤収して帰ろうかなと今ちょっと思ってます。このまま眠れなかった場合は多分眠れないだろうな、これ。はい、ということで、もう朝日があそこまで昇っておりますが、ちょっと低い雲が厚くてですね、低い雲が厚い、そうですね、日が覗いたり、お日様覗いたり覗かなかったりといった、そんな感じの朝日でした、日の出でした。ということで、硫黄山キャンプ場を後にします。風が強かったですね。景色はもう最高だったんですけれども、風が強い。やっぱり風のあんまり来ないキャンプサイトの方でキャンプはやった方がいいのかな。総合的に考えて風のストレスがやっぱりすごいですね。眠れないです。では今日はこのまま、朝まだ6時早めの撤収、眠れませんでしたので、ちょっと薄暗く明るくなった時点で4時半ぐらいからかな、片付け始めました。それでは今日も明日も良い一日を。バイク乗りの方、キャンパーの皆様、楽しいバイクライフ、キャンプライフをお送りください。グッドタイムライダーでした。さよなら。
いやー、割と降ってきたな雨。